はい、無事トーチも火がつきました。あとは勝手に燃えてくれると思います。あったかい。ここですね、4時半に着きまして、自分でスコップで掘りました。だいたい1メートルぐらいかな。で、壁を築いて、本当はタープを張ろうとしたんですけど、狭くて、これ以上掘ると疲れるんで、止まるわけじゃないんで、暖を取れて、ちょこっと、焚き火ができたらいいかなということでやってます。獣道ならぬ、私代表取締役の足跡。このスコップですね、冬用のスコップなんです。先がギザギザしてて、少し硬いのも、取れます。これはホームセンターで普通に北海道で売っているアルミスコップ、ギザ輪付きです。これ便利です。あったかい。よいしょ。焼き鳥しようとしたんですけど、火が大きいからもう少し待たないといけませんね。いつもこんな、下手くそな動画を見ていただきありがとうございました。トーチに火がしっかりと移り燃えています。ライト消してみようか。こんな感じ。どうですか？焚き火のろうそくです。明かりにもなり、暖も取れます。雪があるんで、下にはコールマンの、焚き火台を置いてます。ファイヤーディスクですね。いいでしょう？これ試したかったんですよね。でも今日はデイキャンプだから、これ消えるまでいなきゃなんないね。明日休みだからいいですけど。で、隣、以前使っていたこれもコールマンですね。バーベキューコンロなんだけど、名前忘れてしまいました。これじゃまだ焼き鳥焼けませんね。でもあったかいな。長靴の中冷たいけど、いいでしょう。最高でしょう。これで何時間も燃えるんですよ。フライパン持ってきてたら上で調理もできますね。焚き火っていいですね。癒されますね。少しの間火を見つめてストレスを飛ばしてください。
トーチも燃え尽き、最後の炭になってます。完全に灰になるまでこの状態でいようと思います。今このファイヤーディスクの中にある灰になっていく炭を見ていると、もう片付けて帰らなきゃいけないんだなーってちょっと寂しくなりました。今回初めてトーチを燃やしましたが、意外と難しかったですね。一つ分かったのは、十字のところに刺すんじゃなくて、真ん中に火種を置けば勝手に燃えていくっていうことでした。なんてことはなかったんですね。難しく考えることはありませんでした。今回も楽しい焚き火ができ満足しました。あともう少し灰になるまでここにいますが、これからが長い、そんな気がします。早く帰って酒が飲みて大したことのない動画を見ていただきありがとうございました。